6年間に及ぶ第二次世界大戦が終結し、世界が平和へと向かって歩み出していくかと思われていた矢先、新たな時代における主導権をめぐって2つの大国を中心に再び大きな対立が生まれようとしていました。アメリカ合衆国を中心とする自由な経済活動によって世界を発展させていこうとする資本主義の国々、一方のソビエト連邦を中心とする国家が計画的に経済活動を行い、統制の取れた社会の中で全ての人が平等に暮らせる世界を作ろうとする社会主義の国々。この自由か平等か理想の世界に関する二つの異なる思想によって、世界は二つに分断されていきました。この対立のことを冷戦と言います。冷戦はソビエト連邦が崩壊する1991年まで、実に40年以上にわたって世界中の国を巻き込んで続いていくことになるのですが、その中で最強国家アメリカが唯一敗北を喫したと言われているのがベトナム戦争です。今回の動画ではどのようにベトナム戦争が勃発したのか、それまでの経緯についてゼロから解説させていただきます。ぜひ最後までご覧ください。今から100年ほど前のベトナムは、現在のラオスやカンボジアを含めてフランス領インドシナと呼ばれるフランスの植民地でした。その後、第二次世界大戦をきっかけに状況が大きく変わっていきます。ヨーロッパにおいてドイツとの激しい戦争を繰り広げていたフランスは、遠くアジアのインドシナまで手が回らなくなり、さらに1940年にフランス本国がドイツに降伏したことによって、インドシナにおけるフランスの影響力はほとんどなくなりました。ここに目をつけたのが当時の大日本帝国でした。ドイツの同盟国であった日本はベトナムを含むインドシナ一帯に進出し、その実権を握ります。せっかくフランスの支配が終わったのに、すぐに日本がやってきた。この日本の動きに対し、ベトナム国内では日本に対して強い抵抗感を抱く人々が集まり、ベトナム独立同盟会、通称ベトミンが結成されました。この時、その中心に立った人物がベトナム建国の父、ホーチミンでした。やがて第二次世界大戦が終結し、敗戦国となった日本による支配が終わりを迎えると、そのわずか数日後、ホーチミンたちは国の重要拠点を次々と占拠していき、9月にはベトナム民主共和国として独立を宣言しました。しかし、そのタイミングで再びベトナムにフランスが帰ってきたのです。フランスとしてはもう一度ベトナムを含めたインドシナ一帯を支配したいと考えていましたが、一方のベトナムとしては他国からの支配を受けないベトナム人によるベトナム人のための国としての独立を強く望んでいたため、この両者の間でベトナムの主導権をめぐる戦争が勃発してしまいます。この戦争をインドシナ戦争と言います。このインドシナ戦争は1946年から1954年まで実に8年間も続くことになるのですが、なぜそんなにも長引いてしまったのか。その大きな要因の一つが、この戦争の背後にある冷戦でした。フランスはアメリカや現在の日本と同じ資本主義の国。それに対してこの時のベトナム、つまりホーチミンらが建国したベトナム民主共和国は社会主義の国だったのです。したがって、このインドシナ戦争は
単にベトナムが独立できるかどうかというだけでなく、ベトナム地域が資本主義陣営に入るか、それとも社会主義陣営に入るのかという世界情勢においてもかなり重要な戦争だったのです。そのため、フランスにはアメリカから、ベトナムにはソ連からの援助があり、双方ともなかなか崩れることがなかったのです。また、1949年には、フランスが戦勝国となった場合に、ベトナムを統治するためのフランス政府による傀儡国家として、ベトナム国が建国され、しかもアメリカやイギリスといった資本主義陣営の国々が、このベトナム国を正式なベトナム国家として承認。さらにその翌年には、ソ連や中国といった社会主義陣営の国々が、ベトナム民主共和国の方を正式なベトナム国家として承認したことで、この南北ベトナムの争いは完全に冷戦下における代理戦争と化していきました。そして1954年、このインドシナ戦争はホーチミン率いるベトナム民主共和国の猛攻によってフランス軍が敗北し、フランス軍はベトナムから完全に撤退。ベトナムは北のベトナム民主共和国と南のベトナム国の2つの国のまま、2年後に選挙を行って南北どちらかの国に統一しようという約束がなされ、終わりを迎えました。ただ、これがベトナムにおける代理戦争の終結というわけではありませんでした。ベトナム統一選挙を翌年に控えた1955年、ある国が動き出します。それがアメリカ合衆国でした。アメリカは北側の社会主義国、ベトナム民主共和国が選挙で勝利することをとても恐れていました。もしベトナム全域が社会主義国になってしまったら、その周辺国にも影響が広がり、東南アジア一帯が社会主義陣営になってしまう可能性がある。それだけは何とか避けたいと考えていたアメリカは、南のベトナム国をアメリカの息のかかった新たな国、ベトナム共和国とし、この新生南ベトナム政府に統一選挙の実施を拒否させたのです。結局1956年に予定されていたベトナム統一選挙は行われず、この選挙に勝てる見込みのあった北ベトナムは激しく反発し、そして1960年南ベトナムを武力をもって制圧しようと動き出すのです。この年、南ベトナム内で政府に対して、またアメリカの介入に対して不満を持った人たちが集まり、反政府組織南ベトナム解放民族戦線が結成されました。そしてこの解放戦線を北ベトナムが支援することで、南ベトナム内が内戦状態に突入します。この内戦がこの後15年も続くことになるベトナム戦争の始まりとされています。解放戦線は国の正式な軍隊ではないので、武装こそしていますが軍服などは着ておらず、見た目はほぼ一般人と変わりありませんでした。そのため街の中や自然の中に溶け込み、南ベトナム軍の隙をついて奇襲攻撃を繰り返しました。いわゆるゲリラ戦法です。このゲリラ戦法の効果は絶大で、南ベトナム軍はかなりの苦戦を強いられました。そこでついに1964年、アメリカ軍が動き出すのです。ただこの時点ではあくまでも南ベトナムの国内で起こっていた内戦という形だったので、そこに他国であるアメリカが本格的に介入するのは世界中から非難を浴びる行為でした。でもどうにかしてこの戦いに参戦したい、そう考えたアメリカはここで驚きの行動に出るのです。そして
そんなアメリカが起こした事件がきっかけで、南ベトナム内で起こっていた内戦は、北ベトナムと解放戦線対、アメリカと南ベトナムという、ベトナム全土を巻き込んだ国と国との全面戦争へと発展していきました。ベトナム戦争のさらなる泥沼化、そして真の地獄はここからです。この戦いが、この後どうなり、どのようにして終わりを迎えるのか、そのお話については、また別の動画でお送りしたいと思います。今回の動画では、ベトナム戦争に至るまでの経緯について解説させていただきました。最後までご視聴いただき、ありがとうございます。ご意見、ご感想などがありましたら、ぜひコメント欄にお書きください。チャンネル登録、高評価ボタンの方も、ぜひよろしくお願いいたします。それでは皆さん、また次の動画でお会いいたしましょう。